そりゃまあ奥の手だからね、挽回ってのは。みんなそれなりのもんだとは思うよ。そうか。じゃあ例えばあっちの氷のやつの挽回とあんたとじゃどっちが強いんだ？どうかな。室ヶ谷隊長は天才だからね。あと100年もしたら追い抜かれちゃうと思うよ。そうか。それじゃあ今はまだあんたの方が強いってことだ。万事の次の一手といきますか。挽回。加点胸骨、絡ます真珠。